いたし。あっ！あっ！あっ！なんか。おい、もう声が取れた。何を！ちょっと。私の体寒すぎ。皆さんこんにちは。さっさです。よろしくお願いします。今日なんですけれども、メンバー集まってちょっとなんかやろうかなっていう話になったんですけど、今ねちょっとここを来てなんか変な感じするんですよね。どうなんですか。入った時に、まあなんか変だなっていう感覚はありましたね。なんかね入った瞬間にすっごい気持ち悪くて、さっきなんか物音とか聞こえたし、でも本当にここおかしいのはガチですよ。実は、今日貸し部屋の話、ほら、ミカちゃんから提案していただいたんですけど、ミカちゃんから連絡、僕先にいただいてて、で、都内で、その貸し部屋でちょっと、その心霊現象的なことが起きるところにしようっていう話を、僕ら二人でちょっと話し合ってたんですよ、早い時間。で、それで、ミカちゃんに、なんか、いくつか、4つか5つ出してもらって、で、その中で一番安いところを今日選んで、高いですよ。おかしいと思いません？え？超都心部で5時間借りて2700円ですよ。だから異常ですよ。これなんかあるんですよ。だから今日多分こうやって撮影たくさんやってきますけど、多分なんか起きないね、何も起きなかったら何も起きないでいいんだけど、ねちょっとなんか雰囲気としては怪しい。ちょっとそれも楽しみだなっていう。え？いや怪しいっすね。どうすんの？なんか変な匂いしないですか？なんか燃えてるっていうか線香っぽい匂いしない？佐々木の火じゃないですか？その赤いのなんすか、マジで。ですよね。ですよね、これ。出た方がいいよ、ここ多分。これはダメだ、ここ。やめた方がいいと思う。火もないところに煙が立たないって言わない。だから噂がここ出てるってことは多分、なんかあったんだよ、きっと。ちょっと見てる。いや大丈夫ですって。本当に俺ミカちゃんとのライン見せようか。俺今日本当に大丈夫。
ミカちゃんも怖いの結構苦手だから、本当に最初反対したの、うん、怖いから、そう最初反対されたんだけど、俺がなんとかあるっしょっつって、だからこれは本当にスイちゃんだけ言ってなかったのは本当。でもトイレ見てる、いやだって、なんかおい、もうトイレ取れた、何を、シュータさん、スイちゃん、もう抜けた、ただのトイレのゴミ箱ですけど、見てください。ゴミ、何が怖いの、そんなに。なんかお化けとかが怖い。ここ、ここじゃなくて、その日常にいるお化け、日常にいるお化けってないね単純にビビリじゃん、単純にビビリ、お化け屋敷が怖いの。あ、そうか、うん、そうだよね、そうそうそう、ここ全く関係ないっすけどね、うん、お化けとか何も関係ないっすけどね、ない、あの、さっきミカちゃんと話したの全部嘘だからな、何を、心霊とか、あ、嘘、あ、よかったよかった、嘘だったら、ここで少し入れる、一人で、まあ入れる今音量マックスでみんな聞いてて、この状態で電車に乗ってる人たちがたくさんいるんですよ。どんだけ会話ができないのかっていうのをちょっと、今から新しいゲームを考えたんで、ちょっとやっていこうかなと思います。卵美味しいです。みんな、ここまで見てくれて本当ありがとう。チャンネル登録本当によろしくお願いいたします。僕にやってほしいことがあったら何でも連絡ちょうだいね。それではまた会いましょう。バイバイにー。今音量マックスでみんな聞いてて、この状態で電車に乗ってる人たちがたくさんいるんですよ。何？生麦、生米、生卵。え？みんな、ここまで見てくれて本当ありがとう。チャンネル登録本当によろしくお願いいたします。僕にやってほしいことがあったら何でも連絡ちょうだいね。それではまた会いましょう。バイバイ。にー。